台風9号は明日沖縄県の先島諸島に最接近する見込みです。災害級の暴風に厳重な警戒が必要です。現在沖縄県の南にある大型で非常に強い台風9号は勢力を維持したまま明日沖縄県の石垣島など先島諸島に最も接近する見込みです。沖縄県では明日にかけて暴風となる見込みで、最大瞬間風速は八重山地方などで60メートルと家屋が倒壊するほどの猛烈な風が吹く恐れがあります。また今日から明日にかけて予想される雨の量は多いところで八重山地方で250ミリとなっており、暴風や高波、大雨に厳重に警戒してください。